高速今回2度目の 1C2.0 の出口にございます。でこちらで降りて、ガソリン給油と道の駅に行って、でまた高速乗り直しでございます。福山西インター。ということで、これで、出て、左レーンにあると。これ映画。では北九州の方へ向かっていきましょう。